フルーツ杏仁豆腐を作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はフルーツ杏仁豆腐を作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、プルプルで柔らかい杏仁豆腐の上にフルーツゼリーをたっぷり乗せた美味しい杏仁豆腐を作っていきます。杏仁豆腐の作り方や、あとはフルーツゼリーの作り方にもそれぞれ作り方にポイントがあります。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめに杏仁豆腐の材料からご紹介します。材料はこちらです。牛乳、生クリーム、杏仁草、お水、グラニュー糖、粉ゼラチン。今回はこちらの材料で作っていきます。まず今回は牛乳と生クリームを合わせて作っていきます。使う生クリームは動物性の乳脂肪分が 35% のものになります。もし生クリームがないよっていう場合は全て牛乳で作っていただいても OK です。そうするとね、ちょっとあっさりとした仕上がりになります。で、こちらが杏仁草ですね。ちょっとね珍しいかもしれないんですが、こちらは杏仁豆腐を作る時に使うパウダーです。でこれね、私は富澤商店さんで購入しました。たまーにスーパーとかでもね売ってるかもしれないので、ぜひチェックしてみてください。あとはネットでも売ってるので、ご購入される方はチェックしていただけたらと思います。そしてこちらの使うグラニュー糖はお砂糖で代用していただいても OK です。それでは続いて杏仁豆腐の上にのせるフルーツゼリーの材料をご紹介します。材料はこちらです。いちご、キウイ、みかんの缶詰、ブルーベリー、缶詰のシロップ、お水、アガー、グラニュー糖。こちらの材料で上のゼリーを作っていきます。まずですね、フルーツはお好みのものを使用してください。今回ね、この上のフルーツゼリーを固めるのに、こちらはね、アガーというものを使います。で、アガーってね、こんな感じでね、売ってるんですけれども、アガーはですね、出来上がりの透明感が一番ね、綺麗に仕上がります。で、今回ね、なんでこちらはアガーを使ってるかというと、フルーツの中にキウイが入ってるとゼラチンが固まりません。なので、キウイを入れる場合はアガーかまたは粉寒天を使うようにしてください。もしねキウイとか、あとは生のパイナップルなどを入れない場合は粉ゼラチンを使っていただいても OK です。粉ゼラチンを使った時に固まらないフルーツはネットとかでねいろいろ検索できますので、それをチェックしてから作ってみてください。そして今回使う方は 18cm×18cm の容器です。容量で言うと 1.2 リットルの容器になります。こちらを使用していきます。でもしない方はちっちゃいプリンカップなどに分けて作っていただいてもいいかなと思います。ということで早速こちらの材料で作っていきます。それではまずはじめに杏仁豆腐から作っていきます。まず器に粉ゼラチン、そしてお水を加えます。そして混ぜましょう。でこのように一番初めに必ず粉ゼラチンをふやかしておいてください。だいたいね30秒ぐらい混ぜましょう。このようにゼラチンが水分を吸ってもったりとすれば OK です。こちらは使うまでこのまま置いておきます。では続いてこの中に杏仁草、そしてグラニュー糖を入れます。でそしたらね、まずこの2つを混ぜます。で混ぜるときはこういったねシリコン状の混ぜるものを使うようにしてください。ステンレスの泡立て器で混ぜてしまうとお鍋が傷ついてしまいますので、もしねこういったねシリコンタイプのものがない場合はボウルで一度ねこの2つを混ぜてからお鍋の中に入れてください。で杏仁草はね特にちょっとねダマになりやすいので、グラニュー糖としっかり混ぜておいてください。そうするとダマになりにくくなります。はい、しっかり混ざれば OK です。それではここにお水を加えます。まず火にかけない状態でしっかり混ぜましょう。でよく混ぜたら火にかけます。で火加減は中火です。で一度ねこちらを沸騰させてください。必ず混ぜながら加熱するようにしてください。はい、沸騰しました。でそしたら火を止めます。で火を止めたらここに生クリーム、そして牛乳を加えます。で軽く混ぜて火にかけます。で火加減は弱火で鍋肌がふつふつしてくるまで加熱しましょう。この時も泡立てないように優しく混ぜながら加熱するようにしてください。このシリコンの泡立て器がない場合はこの時は耐熱のゴムベラを使うようにしてください。でしっかりとね均一に熱が行き渡るように混ぜてください。今ねちょっと鍋肌がふつふつしてきました。そしたら火を止めます。ここでね沸騰させてしまうと膜ができちゃったりとか、あとは風味が変わってしまいますので、沸騰させないようにだけ注意してください。そしたらここにこちらふやかしておいたゼラチンを加えます。ゼラチンはね必ずふやかしてから加えるようにしてください。ふやかすとねこんな感じでプルプルっとした状態になります。でこれを入れます。
そしてこのゼラチンを溶かしましょう。今はね火にかけてない状態です。でこれでしっかりねゼラチンが溶けるまで混ぜてください。ゼラチンが溶けました。このようにねしっかりゼラチンが溶ければ OK です。そしたらコンロから下ろします。では氷水を用意してください。そして鍋ごとこの中に入れて氷水に当てて2分ほど冷ましていきます。熱いまま型に入れてしまうと分離してしまう時がありますので、必ず氷水に当てて少し冷ましてから型の中に入れるようにしてください。冷ましてる時はね必ずねこうやって少し混ぜながら冷ますようにしてください。はい、今2分経ちました。人肌程度ぐらいになってれば OK です。そしたら氷水から外します。では容器の中に入れていきます。容器の中に入れる時はこういった茶こしでこしながら加えるようにしてください。注ぎ入れる時にちょっと入れづらい時はこういったね注ぎ口がついているものに入れ替えていただくといいかなと思います。ではこしながら加えます。一度こしていただくととても滑らかでプルプルな仕上がりになります。ではこのまま粗熱を取って、粗熱が取れたら上にラップをして冷蔵庫で 2,3 時間ほど冷やし固めてください。それではねフルーツゼリーを作っていきます。まずフルーツを切っていきます。切り方はねお好みの切り方で OK です。ではまずキウイから切っていきます。はい、そしたらだいたいね1センチぐらいの幅に切っていきます。はい、こんな感じに切りました。これをですね半分に切っていきます。はい、キウイの準備はこれで OK です。フルーツはそれぞれお好みの量を入れてください。続いていちごです。いちごはヘタをまずね切り落とします。そして半分に切ります。いちごはね丸ごと入れていただいてもどちらでも OK です。このようにいちごは切っておきましょう。フルーツの準備はこれで OK です。このようにねちょっと多めに用意していただくといいかなと思います。それでは続いてこちらの缶詰のシロップを電子レンジ 600W で1分加熱します。はい、温めました。だいたいね人肌程度ぐらいになってれば OK です。では続いてアガーを溶かしていきます。まずお鍋にアガーを入れます。そしてここにグラニュー糖を混ぜます。で最初にこの2つをね混ぜましょう。こちらも同様にアガーはですねちょっとダマになりやすいので最初にグラニュー糖と混ぜておいてください。はい、このように混ざりました。それではまずここにお水を半分加えます。そしてダマができないようによく混ぜましょう。で混ざったら残りのお水を加えます。そして混ぜましょう。でよく混ざったら火にかけます。火加減は中火でこのままよく混ぜながら加熱していきます。でだんだんねプツプツした感じがなくなってくるので絶えずこうやってねかき混ぜながら加熱していってください。はい、今ね鍋肌がこのようにふつふつしてきました。そしたら火加減をちょっと弱火にして、でこのまま1分煮詰めていきます。そうするときちんと溶けるので必ずねこのように沸騰してから1分ほど火入れしてください。はい、今ね1分加熱しました。そしたら火を止めます。見ていただくと分かるんですけれどもかなりね透明感が出ました。このようにしっかりね溶ければ OK です。火から下ろしました。そしたらここに温めておいたシロップを加えます。でこの時にシロップが冷たいと入れた瞬間にアガーが固まってしまう時がありますので、必ずね人肌ぐらいに温めてから加えるようにしてください。そしたらよく混ぜましょう。しっかり混ざれば OK です。そしたらこの中にフルーツを入れます。パパーっとね適当に入れていきましょう。で入れたら手早く混ぜてください。であんまりゆっくりやってるとねこの状態で固まっちゃうので注意してください。こんな感じです。ではねこちらの固まった杏仁豆腐の上にフルーツゼリーをのせていきます。とてもね杏仁豆腐が柔らかいので優しくのせていきましょう。はい、こんな感じでのせました。それではこちらを冷蔵庫で1時間冷やし固めます。はい、これでフルーツ杏仁豆腐の完成です。こんな感じに仕上がりました。上のフルーツはこんな感じでたっぷり美味しそうに仕上がってます。そして下の層が杏仁豆腐です。とても美味しそうに仕上がりました。で食べるときはスプーンですくって器に盛って食べてください。だいたいこれで 5,6 人分あるかなと思います。はい、こんな感じでプルプルに仕上がってます。それでは早速いただきたいと思います。もうプルプルですね。ではいただきます。美味しい。もう食
感もちょうどいいですね。すごくね濃厚な杏仁豆腐にこのフルーツの酸味がすっごく合います。美味しい。上のフルーツゼリーもプルプルです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のフルーツ杏仁豆腐のポイントです。まず杏仁豆腐を作る時のポイントです。杏仁豆腐を作る時は強仁草というものを使います。で、こちらをですね、ちょっとダマになりやすいので、必ずきちんと混ぜてから火にかけるようにしてください。ゼラチンなんですけれども、必ず使う前にきちんと水でふやかしておいてください。そうするととても綺麗に溶けます。ここでね、そのまま入れてしまうと、このゼラチンのパウダーがダマになってしまう時があります。なので必ずふやかして使うようにしてください。そして杏仁豆腐が出来上がったら氷水に当てながら少し粗熱を取るようにしてください。というのもそのまま入れてしまうとたまに分離してしまう時がありますので、必ず少し粗熱を取ってから容器の中に入れるようにしてください。で、このね容器の中に入れる時も茶こしでこしていただくとより滑らかな仕上がりになります。そして上に乗せたフルーツゼリーのポイントです。こちらをですね、今回アガーを使って固めました。ゼラチンでもね固めることはできるんですけれども、今回ね生のキウイを使ってます。で、このね生のキウイだったりとか、あとは生のパイナップル、あとはメロンとかね、そういったフルーツを入れるとゼラチンが固まらないので、このようなフルーツを入れる場合はアガーかもしくはね粉寒天などを使っていただくのがおすすめです。で、こちらのねフルーツゼリーの甘さに関しましては、今回ね缶詰の汁を使いました。もし缶詰の汁を使いたくない場合は水にお砂糖を加えて作っていただくといいかなと思います。で、あとはねもう冷やし固めるだけなのでとても簡単に作ることができます。で、今回フルーツは4種類ですね。いちご、みかん、キウイ、ブルーベリー、こちらの4種類を入れました。このフルーツはお好みでいろいろ変えていただいて OK です。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はフルーツ杏仁豆腐を作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。